なんかありますか。はい、どうぞ。は、じゃあは行きましょう。あの2番はね、うん、あのちょっと震災でずっとバックスタンドが使えなかったんですよ、ロアッソのスタジアムが、はい、でやっと今年バックスタンドが使えるようになって、はい、まあ、あのバックスタンドにもで健康笑顔健康スタジアムっていう名前じゃないですか。だからこうバックスタンドにも笑顔健康スタジアムって、あの結構夜中な割にはうまいこと作ったでしょ。あ、いいえ、いいです。あ、ロアッソね、あそこが資材置き場で、うん、全国からそのそう飲み物とか水とか、うん、毛布とかいろんなもんがであの置く場所が、うん、あのスタジアム の, そのインナーコンコースだったんですよ、はいはい、で実はあそこ の, ああのあバックスタンドの下で、うん、避難所暮らしもされている方もいたんだよね、はいはい、でそういう中で復活したんだもん、うん、すごいよね。すごいですよ、はい、だから僕も何回か熊本行って、ね、知り合いの人地震にあったから言うて励ますつもりでちょっと行ったりなんかしたら全然僕らにも元気あって、そうでしたね、本当にもうなんか逆に力もらって帰るっていうことがありました、多かったりしますけど、でもチェアマン僕はこの1位見てください。もうね、今年の J2 でよう聞いた。ハイラインハイプレスみたいな、ほんでやられとるかな裏みたいな。でもこれもね、チェアマン、これサッカーのやり方の面白いとこですよ。そうですね、分かってていくんですもん、分かってていくんです。だからね、そういう意味ではね、ちょっと僕このさあ見てほしいんです。さあ、はい、キーパー、千葉のゴールキーパー、あの真ん中辺まで突っ込んでいくやつ。あれさ、はい、夢に見るんだよね。僕は自分がキーパーだから、はい、だったんで、はい、とにかくハーフラインまでドリブルしてって。でも本当にやったもんね、これ。いや、だってあれだけね、だんだんね、千葉ね、最後の方は落ち着いてきましたけど、最初はもう上がりまくってましたもんね。ディフェンスラインが高いんですよ。高い。じゃあもう後ろ空っぽじゃないですか。空っぽ。そこを球出たらさ、いかな、しょうがないですよ。だから僕本当にあのヒートマップってあるじゃないですか、はいはい、見たいんですよ、走行距離とか、はい、どれぐらい走ってるかっていうのを。走ってるよね、ハーフライン超えてるよね。いや、もう超え、いや、それぐらいの勢いでいってますよ。超えてるよね、本当に走りましたから。あ、じゃあ他に何かあればいきましょう。あ、じゃあ前の人、えぬぬぬ、これね、チェアマン、チェアマンはあの時は秋田、いやいやいや違います、プレーオフだ。え、プレーオフに行かれてたんですかね。そうです、12月の3日から。そうで、原さんがこっち行ってた。そう、原さんがこっち行ってた。栃木との栃木と原さん、完全に栃木応援してたからね。栃木出身だから、まあ、栃木出身ですから。これ、まあ、ご覧になってない方もいらっしゃると思いますけど、あの栃木が昇格決めるわけですよ、うん、でも沼津に最終節のセレモニーがあるじゃないですか、うん、でもあの栃木のお客さん喜びたいから、もうずっとわーわっしょいわっしょいになってるわけですよ、うん、昇格決めたって、はい、でまだざわざわしてるんですけど、そこにこの沼津の吉田健監督がセレモニーで出ていて喋るんですけど、はい、最初に栃木 SC のサポーターに話しかけるんですよ。それがお前らうるさいとかじゃなくて、栃木 SC 昇格おめでとうございますと。でそっからまだ最初は栃木のサポーターも言うとるおっさんイエーイみたいな感じだったんですけど、だんだんあの吉田健監督のその朴訥としたその人間味あふれる喋り方に吸い込まれていくんですよ。そうなんだ。栃木 SC 昇格おめでとうございます。ライセンスを持たない僕の気持ちを聞いてください。僕らは優勝しても昇格できない。だけど ピッチに立ったら 100% でプレーする、そんな僕らの姿を今日見ていただいたと思います。必ず僕らは
いつの日か昇格します。これもねぜひ見てください。そうですか、もうこれ素晴らしいんで。不覚にもまだ見てなかったです。いやいいですね。あ、それもいやいや、チェアマンも忙しいからさ、いろいろやることあるからさ。でももしプレーオフも大変だったんですよ本当にトヨタスタジアムがね3万何千人入って、はい、そうそう、ものすごい雰囲気でしたよ。いやだから今回、ね、チェアマンが行くとこ行くとこシャーレ渡せなかったじゃないですか